カタツムリに乗って。カタツムリに乗って、隣町まで行こう。なんなら、高圧電線を伝ってもいい。印象に残らないかもしれないけれど、急いだ方が君のためだと思うな。忘れないようにメモしようとして、すでにメモすべき事柄を忘れている。そんな残念な事態にならないように、ね。演歌歌手でも、トレジャーハンターでも、この際乗り手は誰だって構わない。職業が夢の最終形態ではなかったはず。町境の壁には張り紙があって、捨てられた女の子を拾ってはいけません。それは余計なお世話というものだ。背負った家の渦は、右巻きか、それとも左巻きか。なんとなく尋ねられても困る。それは隣町に着けば、わかるはずなのだ。川を越え、鉄柵を越え、線路を越えて、カタツムリの群れが隣町を目指す。